ただいま反抗期中のペコリンボはおいで。呼んでもなかなか来てくれません。ペコ。そんな時はチャイムを用意し、音が鳴ればおやつがもらえることを学習させます。そうするとチャイムが鳴ったらすぐに戻ってくるようになったが、次第に飼い主の狙いとはずれ始め、自分でチャイムを見つけ鳴らしながら持ってくるようになりました。